私の神経が死んでる痛い知ってない大丈夫ですかちょっと初めてのタイプですどこなんすリアどこなんすリア超やばいっす超やばい噂の神田の文字ですもっちんですよろしくお願いしますあしたは初めてではないですよね自分で飲むっていうかなあはしたことありますけどやってもらうのは初めてそうですか全然痛がらなくていいですからね、はい、YouTube だからみたいなそういう感じいらないいや本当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 いやここはいいや本当本当に演技とかいらないんですよ本当にいらないそうです誰も演技してないですか他の患者さんにもねご迷惑かかっちゃいますからむしろ耐えてくださいって耐えてください努力します努力しますそうですね血の裏の中でさ少しはい全然大丈夫そうです大丈夫そうですなんも感じないタイプですか。なんもないです。あ、鼻ですね。側頭部基本痛がる人多いんですけど、お、足の神経が死んでるタイプかもしれない。無ですね。なんも感じないです。なんもなんもない。無です。これすごいですね。側頭部大体皆さん痛がりますよね。触らせないけど、ね。そうです。首ですね。あ。あ、ちょっと笑いました。あ、来ました。ちょっと。いや、無駄なボツになりそうだからってそんな。いいです。まあ。いや。いいです。そんな、いいです。そんなふうにいいです。では。行きますね。いいですね。何が大丈夫？こっちがね、首肩のとこが痛いんじゃないかなと。さっきの首のところもね、やっぱね。こんなやつと。リンパですね。痛いです。リンパ。いいです。そういうのいいです。そういうのいいです。ちょっとゴリゴリしますよ。あ、そう。音聞こえるじゃん。音聞こえますよ、うちめっちゃゴリゴリ言ってる。すごいですね。まあ、凝り固まってるでしょうね。こう上手かな。いいですね。お。胃腸の方に入っていきます。ちょっと指の形が。いやもうこれ知ってない。大丈夫ですか。つってないですか。大丈夫です。いや。びっくりした。つってるでしょ今。つってないです。膝はですね。ああ痛い。きますね。痛い。足の形。いやもうすごいね。ちょっと初めてのタイプです。力んじゃうんでしょうね。ちょっと大きい。指が動きます。まんべんなくあれですね。硬いタイプですね。指を。小腸ですね。もっちんで、ちょっと腸があんま良くないですか。あ、そうでしたか。胃腸の方に入ってくるとすごい足の形をするという。肉体疲労もだけど内臓疲労もそれなりに足あたりですね。あ、腰ね、腰すごかったですもんね。まあ、腰がやっぱ実際悪いからね。肉は痛まりますよね。でもね、でも皆さん動画をもう開いてるんでお分かりの通りですけど、メインは左です。メインディッシュは左なんで、足は2本ある。そう。ちょっとチェックしましょうか。はい、先ほどのと違うの分かりますか？そうです。あ、でも痛い。そうです。こうするとこうなっていくっていうね。できんじゃないでしょうね。気持ちいいですね。そこ気持ちいいです。そうなんですよ。気持ちいいです。特に男性、お湯手術受けないですけど、まあ、単純に気持ちいいですか？同じが気持ちいいです。ちょっとチェックをするんですね。痛いっす。そうですね。やはり左の方が左がやられてますからね。そうですよね。頭頂部まあやっぱ先ほどのね、頭頂部は全然ですよね。なるほどね。頭も大丈夫です。うん、脳は多分割といいんでしょうね。脳は問題はその首肩から下ですね。あ、やっぱ来ないですね。下垂体ですね。すごいです。下垂体でその表情されるのがすごいですね。ここからの首の方に。そうですね。痛い痛い。
いい感じで首が回るんですよさっきね、ケラバくなったからね、首を回しやすくしたから、まあ、その模様は前編で見てください。目ですね、ですね、目ですね、目です、目ですよね、目です、目なんですよ。そうなんです、目も2個あるんで、うん、ここはないですね。すごいですよね、綺麗に右左分かれてますね、本当ね、本当ね、チョコダンス、リアル、チョコダンス、リアル、リンパなんですよ、チョコダンス、問題これリンパ、痛い痛い痛い、リンパなんですよ、びっくりしましたね。あとここは先ほどもゴリゴリやった、ゴリゴリ、うん、やっぱゴリゴリはすごいしますよね。ゴリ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 なんかすごい、なんか言います、まあ、仕事の関係、筋肉、足筋肉が単純に張ってるんですよ、うん、でこれ内臓の問題というよりはもう多分疲労のせいだと思います。下に下って問題の胃腸部分に入っていきます。ないです。ああ。噂の加工結晶です。やべえ。やっぱ来ます。痛いっす。噂の加工結晶。こちらも小腸。小腸。腸あたりは。超やばいっす。超やばいっす。鎖骨、ね。そこは大丈夫です。うん、腰ですよ、ね。そうなんすよ。腰ですよね。もうオペになりますよ。はい。ですね。左はそんなない。うん。右の方が来ました。右が痛かったですよ。しばらく見ない間にやつれました。そんな、ちょっとチェックだけしますね。はい、かもしれないですけど、スムーズですよね、先ほどみたいな。ああ、そうです、ね、うん。ちょっと離れてた間に、どっちやつれました。なんか、いろいろ持っていかれました。あ、持ってかれたんですか。いい感じに仕上がっております。大丈夫でした。大丈夫。痛い。胃腸ばかり、腸はでしたね。そうね、ちょっとあれですね。少し緩いというか。そうですね。もともとちょっと腸の方が弱いっていうのが。逆に、まあ、そのやっぱ足裏刺激してあげると、その腸の不調も、はい、結構改善される方は改善しますよね。うん、なんかそういう意味ではやっぱ足の状態がお腹にも影響出すっていうのはですね。自分ではここまで強くできないですもんね。絶対できない。逃げますもん。自分じゃ絶対加減しますから。自分で痛がるはだいぶマゾッケがないからね。この後楽になります。会った瞬間がね。全然違いますね。今日はよく眠れると思います。できますよ、本当。はい。ありがとうございました。じゃあ一回起き上がって立ってみましょうか。4。お。どうですか。軽いですね。結構地に足つく感じがですね、そうですね、分かりやすいかなと、うん、色も違いますね、うん、色がすごく後ろが良くなってます、うん、ピンクになりました、白かったですね、確かに青白いというか、足に関してはそんな毎回頻繁にする調整はないんですけど、まあ、定期的にこうやって緩めてあげると全然違いますんで、はい、明日からの労働にまた生かしていただければと思います、はい、ありがとうございます。で今後もですね、こういう動画をお届けしていきますので、今回はもっちんにもご協力いただいてお届けしていきました。よろしければチャンネル登録、評価ボタンもよろしくお願いいたします。また次回の動画でお会いいたしましょう。バイバーイ。ありがとうございました。痛めますよね。触らせないけどね、僕。ここまでね、触らせてくれないんですよね。うん、近づかさせないからね。